はい、CX-5 は第1回目の車検です。つまり購入してからもう3年も経ったんですよね。月日の流れは早いです。第1回目の車検でいくらかかるか、今日はですねそれをお伝えしようと思います。今国内の取材はですねこの CX-5 とあと中古車で買ったスバルの R2、 この2台体制で行っているんです。 CX-5 の方を手放そうかとも思ったんですけれど、やっぱりねこの車はキープしておきたいんですよね。これほどまでに自分にぴったりと合う車と出会ったのはですね初めてですね。 CX-5 で一番惹かれているポイントは何かというと、実はですねすごく軽く感じることなんですよ。それはどういうことかというと、この車 1.5 トン以上の重さがありますよね。で僕の場合は機材とか写真展の写真格とか、まあ、とにかく重いものを積み込みます。まあ、総重量としてはかなりあると思うんですけれど、もうねこの車何のストレスもなく走るんですよね。普通の車で例えば高速道路とかあと山道を走ったりすると、なんかこうエンジンが頑張ってるなっていう感じを受けるじゃないですか。そう、運転していてね車がすごく重く感じることがあるんですよね。でもねこの CX-5 はそういう感じを全く抱かないんですよね。なんかねこの宙に浮かんでいる風船のように軽いものがスーッと動いていくような感じがするんですよね。もう坂道なんかね全然問題ないですよ。2速でも3速でも4速でも何のストレスもなくスーッと登ってきます。高速もそうなんですよね。6速の状態でどんどん追い越しができるし、なんかこう道をね滑っていくような感じなんですよ。つまりさっきも言ったように車がすごく軽く感じるんですよね。欧米でたくさんのレンタカーを運転してきましたけれど、車が軽く感じたっていうことはね今までないですね。今でもねこれ坂道を走っていますけれど、4速の状態ですね。アクセルをほんの少しだけ踏んでるだけなんですよ。でもスーッとこう登っていくんですよね。車自体の重さを感じることは一切ありません。ちょっとでもアクセルを強くするとグワーっていっちゃいますよ。だからね運転していてすごく楽しいしね、ストレスが全くないんですよ。つまり自分の思い通りに車を走らせることができるんです。ここで前の車を追い越したい時とか、たとえそれが坂道であっても、もう何ら問題ありませんね。自分の心と車のエンジンをね一体化することができるんですよ。やっぱりねマツダのディーゼルのマニュアル車を一度運転してしまうと、他の車はねもう運転できないですね。走りがすごくいいんです。いやマツダの車がねこんなにも素晴らしいとは思ってもみませんでしたね。マニュアル車はね本当に楽しいですよ。一人でも多くの人がこの楽しみを味わってもらいたいですよね。でマツダのすごいところはですね、このように CX-5 のように普段使いの車にマニュアルを搭載しているっていうことなんですよ。他社はですねスポーツカーにマニュアルがありますよね。でもねスポーツカーって運転しにくいんですよね。スピードを出して早く目的地に行きたいっていうわけでもないしね。僕はね基本的にスポーツカーは全く興味がないんです。車高が低い車はね嫌ですね。もう乗り降りだけでもストレスです。スポーツカーは荷物も積めないし、マツダのディーゼルのマニュアルに乗るとですね毎日の生活が楽しくなりますよ。特に車を通勤で使ってる人はですね、その通勤が楽しくて仕方がなくなると思います。で今はですねディーゼルのマニュアルを選んでよかったなと心の底から思います。このねカーブを曲がるときもすごく気持ちがいいんですよ。急なカーブの手前でシフトダウンをしますよね。そして直線が見えたらギアを変更してグッと加速する。いやー気持ちいいですね。で撮影で疲れて帰る時もですねこの CX-5 を運転するとその疲れが取れるんですよね。普段ストレスを感じて生きてる人はですねマニュアル車を買うといいかもしれませんね。やっぱり6速マニュアルを操って運転することがいいストレス発散になると思います。
まあでも今もうヨーロッパも電気自動車じゃないですか。なんかレンタカーからどんどんと電気自動車に切り替えてるみたいですね。まあそれはそれでいいんですけどね。だからこう車を運転する喜びっていうのはですね、これから難しくなってきますよね。車は単なる移動手段になりますよ。この先有料道路です。はい、これが3年間乗った CX-5 になります。とても綺麗な状態です。大きな傷はどこにもありません。でもですね、近づいてみると小さな傷は無数にあるんですよね。これはですね、飛び石によってつけられた傷ですね。2つの小さな穴が開いています。高速道路をよく走るので飛び石は防ぎようがないんですよ。結構目立ちますよね。ここにも飛び石の傷があります。これはですね、石が飛んできた時分かったんですよ。前を走るトラックですね、かなり大きな音がしたので次のサービスエリアで車を止めてチェックしてみたんですよ。そしたら案の定このように傷がついていました。フロントガラスに石が飛んできたら確実に割れていたと思いますね。ここにも飛び石の傷があります。そしてフロントバンパーにはですね、無数の飛び石の傷がありますね。もう数えきれないほどです。これは結構深い傷ですよ。このように飛び石の傷は白くなるんですよ。ですから赤いボディではかなり目立ちます。飛び石の傷が気になる人はですね、白いボディを選んだ方がいいと思います。これは何かというと雨しみなんですよね。洗車では取ることができません。専用のクリーナーを使うともしかしたら取れるかもしれませんけれど、まあ、結構大変だと思いますね。プロにお願いするのが一番いいかもしれません。まあでもね、そんなに気にはならないんですよ。たくさんありますね。3年間ずっと野外に置いていたので、まあ、こればかりは仕方のないことだと思っています。あ、この部分結構目立ちますよね。車の側面には結構擦り傷がついているんですよね。で、こういう擦り傷はですね、どうしてついてしまうかというと、そう、駐車場なんですよね。最近大人も子供もリュックサックを背負ってるじゃないですか。車に乗り込む時にこっちの車にね、傷をつけてしまうんですよ。で、子供とかはこういうの全然気にしないですよね。この傷はですね、ある地方の駐車場でやられてしまったんですが、戻ってきてね、車に乗り込む時に発見しました。あーっと思った時は遅いですよね。すぐにコンパウンドで拭いてみたんですけれど、まあ、残念ながら消すことはできませんでした。結構目立ちますよね。このようにね、傷は白くなってしまうんですよ。そして反対側の側面にも擦り傷があります。これはですね、僕ね、車に乗っている時に気づいたんです。これね、ちょうど傷つけられた時に僕は車の運転席でスマホを見ていたんですよね。すぐ横に車が止まっていまして、そのオーナーがですね、車に乗り込む時に大きなショッピングバッグを持っていたんですよ。そして僕の車にですね、そのバッグがさーっと当たったのを気づいたんです。あ、これもしかしたら傷がついたかなと思ってですね、で、後で見てみたら案の定このように傷になっていました。これもね、すぐにコンパウンドで拭いてみたんですけれど、残念ながら消すことはできませんでした。ですから横に止めた車のオーナーの荷物によって傷つけられるっていうケースがね、一番多いんですよ。まあでもそのことを気にしたらキリがないですけどね。で、下の方にある擦り傷はですね、これ僕がつけてしまったんですよ。細い山道を走っていた時です。陥木はですね、結構道にせり出していたんですよね。で、かなりね、その木の枝が当たったんですよ。で、多分傷になってるだろうなと思って見たらですね、案の定一本大きな傷がついていました。これね、光の加減によって結構目立つんですよ。そして後ろのバンパーの上には、まあ、かなり大きな擦り傷があるんですよね。これもね、僕がつけてしまったんですよ。で、荷物を運ぶことが多いんですよね。重い本が入った段ボールの角をですね、このバンパーのところに擦りつけてしまったんですよね。そしたらこのような傷がついてしまいました。で、傷をつけた時はですね、ああと思ったんですけれど、まあ今は全然気にも留めていません。バンパーは傷がつくものですからね。で、僕の場合はですね、車の車内の側面に傷があるんですよね。これリアのドアのところにある傷、結構目立ちますよね。それはなぜかというと、やはりこれも荷物なんですよ。
で写真の額をよく運ぶんですよね。で普通の額だったら問題ないんですけれど、アルポリックって言ってね、金属の額があるんですよ。それは当然角が鋭利になっていますから、ちょっとでも荷崩れするとこのように傷がついてしまうんですよね。しっかりと段ボールで梱包するべきだったなと後悔しました。でハッチバックの側面にはですね、たくさんの傷があります。まあ、額もそうですし、あとは三脚によって傷つけてしまったこともありますよね。この前車中泊をしていて気づきました。車内の傷はそれほど気になりませんよね。はい、そしてタイヤです。ホイールのガリ傷は一つもありません。僕30年間で1回もつけたことがありませんね。タイヤの水はね、もうかなりなくなっているんですよ。あと3分の1くらいしか残っていませんね。おそらく今年の夏が限界だと思います。でスタッドレスに履き替えて、そして来年の春に夏用のタイヤを交換しようと思ってるんですよ。まあ、これでまた15万円が飛びますよね。はい、で運転席周りはですね、すごく綺麗ですよ。ダッシュボードにも傷一つありません。埃も全くついていませんね。僕はね、埃がすごく苦手で常に綺麗にしています。でこれがシフトレバーですね。この周りもすごく綺麗ですよ。で僕はですね、レーダーをここに置いているんですよ。あのダッシュボードの上につけるといかにもっていう感じでね、なんか嫌なんですよね。で下の方に置いていてもちゃんと GPS は拾います。これがですね、おすすめのシートクッションなんです。柳瀬とテンピュールが共同開発したものなんですよね。これすごくいいですよ。実はこれ15年前に買ったものなんですが、まだ現役で使えるんですよね。このシートクッションにしたことによって長距離移動がすごく楽になりました。これ今も製造しているか分かりませんけれど、ホームページをチェックしてみてください。でもね、これ値段は結構高いんですよ。3万3000円ぐらいするんですよね。はい、そしてポータブル電源はこれはもうね、必ず車の中に置くようにしているんですよ。はい、そして2022年4月初めての車検です。ディーラー車検を選びました。2日間かかるとのことでした。で3年間の走行距離はですね、 48,238 キロです。これがですね、 CX-5 の1回目の車検の費用になります。マツダにはですね、パックデメンテっていうのがありますよね。まあ、今後2年間の定期点検、オイル交換がセットになった車検プランですね。これね、平日だとかなり安くて 96,800 円なんですよ。週末プランはね、かなりするんですよ。11万円くらいしたと思います。当然平日プランを選びましたね。でこれはね、僕がリクエストしてミッションオイルの交換、あとディポジットクリーナーをね、これ一度入れてみたかったので、これも購入しました。でディポジットクリーナーっていうのはね、どういうものかというと、満タンにしてからこれを入れるとですね、そのエンジンの中がまあ綺麗になるというものなんですよね。これディーラーでやってもらえばよかったんですけれど、車検の時はですね、燃料が3分の1しか入っていなかったんですよね。必ず満タンにしてから最後に入れるという形になります。そして自賠責保険と飲酒代と代行料で31,510円ですね。合計143,825円です。これがですね、第1回目の車検の費用になります。だいたい皆さん同じくらいだと思います。このパックデメンテはすごくいいと思いますよ。というのもですね、ディーゼルはオイル交換が高いんです。つまりその3回分のオイルとあと定期点検がセットになっていますから、かなりお得ですよね。あとディーラーがですね、車の状態を把握していることによって下取り価格はね、すごく高くなるんですよね。それもメリットの一つだと思います。で今回の車検でいくつか問題が見つかったんですが、一つはですね、ミニリアのダンパーのオイル漏れがあったんですよ。これはね、ダンパーそのものを交換になりましたね。あとですね、リアのディスクプレートの円周上の傷があったんですよね。これはね、左右のディスクプレートとパッドを交換しました。今回保証が効いて、これどちらも無償で交換してもらうことができたんですけれど、これをですね、有料でやっていたらかなりの費用が発生したと思いますね。もうおそらく10万円以上だと思います。そして一つずっと気になっていたことがですね、あの段差を乗り越えるときにガチャガチャ音がしていたんですよ。田舎の道はですね、たまにこう穴が開いてるところがあるじゃないですか。そこをね、乗り越えるときになんかね、車の下の部分からガッチャンガッチャンと音が聞こえてきたんですよね。
ネジでも外れているのかなと思って点検してもらったらですね、リアロアアームにね、石があったんですよ。それがこれなんですよね。ここの部分ですね。これね、ちょうどお皿のようになっているんですよ。この部分にですね、このように約3センチの石が入っていたんです。オフロードをよく走ったので石が跳ねてこの部分に入り込んでしまったんでしょうね。段差を乗り越える時にガッチャンガッチャンって言っていた原因はですね、この石だったんですよね。ですからそのような症状が現れたら石を疑ってみてください。はい、これがトータルの費用になります。車検が143,825円です。そして1年間の任意保険の更新ですよね。これが84,890円で、そして5月はですね、自動車税が来ますよね。 CX-5 は 2200cc なので45,000円です。で、今回トータルですね、273,715円かかりました。ですから第1回目の車検では、だいたい30万くらいは用意しておいた方がいいと思います。で、ちなみにですね、これが CX-5 の年間の維持費なんですよ。これあくまで吉村事務所の場合ですね。まずですね、高速代がどうしても月5万円くらいかかるんですよね。ですから年間で60万円くらいは必要になってきます。そして燃料代ですね、月3万円くらいはかかります。ディーゼルは価格は安くて燃費がいいので、この部分かなり抑えることができるんですが、それでもやはりこのくらいはかかってしまいますよね。これ廃屋車に乗ったらね、5万円くらいかかるんじゃないですかね。で、燃料代の合計が年間で36万円ぐらいですね。で、駐車場代がですね、これ結構痛いんですよね。東京で借りている駐車場はですね、今月3万5000円払っているんですよ。で、年間で42万円ですね。で、今回の車検、これは2年ですけれど、保険と税金の約27万を入れて、CX-5 の1年間の維持費はですね、150万から170万円くらいですよね。車を所持するっていうのはですね、本当に大変なことですよね。でも車がないとですね、取材とか撮影ができませんから、これは仕方のないことだと思っているんです。それでもですね、もう少し経費を削減したいなと思いまして、2年前にですね、軽の中古車を購入したんですよ。スバルの R2 です。2009年式で7万キロ走っていました。約15万円で購入しました。で、この車がね、大変よく走るんですよ。で、年間1万キロをですね、軽の方に逃がしているんですよね。で、軽自動車の場合は高速代とか燃料代がかなり抑えられますよね。軽自動車を所有することによって CX-5 の年間の維持費をですね、100万円まで落とすことができたんです。今はこの2台体制で取材活動を行っています。はい、これがですね、第1回目の車検が終わった CX-5 です。美しい場所で記念写真を撮っておきました。この車ね、本当に素晴らしい車です。特にね、マニュアル車の運転は楽しいですよ。 CX-5、 これからも大切に乗り続けていこうと思います。今日はありがとうございました。